水泳を始めて日本代表になりたいって言い始めた時も全て無理だよ、やめた方がいいよって必ずなんかいろんなとこから言われ続けてきたんですね。誰もやったことがないから無理なんでしょ、じゃあやってやるよ私がってこう見返してやりたいそんな思いで始めた思いがあるので、水泳もバイオリンも一緒ですね。